毎回なんか話聞いてきて申し訳ないです。約束を守るっていうことを本当にやっぱりちょっと甘く考えているところは私必ず守るっていうことを一度心に決めたいと思います。なので、今日は約束は必ず守るっていうふうに守るってやってます。はい、いきます。約束は必ず